これが頬に頬に塩を振って、刺身はちょっと大きめに切ってます。だいたい 18g から 20g。 本マグロお刺身4種盛り、これは3人前です。これがあの超鉄火巻きです。うちはあの本マグロ専門店なんですけど、はい、まあ、本マグロであの今まであの岡山に、まあ、本マグロの専門店というのがなくて、で、まあ、僕が一応初めてという感じでいろいろやってるんですけど、じゃ あ, あの専門店ということは先ほど言ったようにロックをテイクアウト用に買うこともできるっていう、そうですね、そのサービスをあの来月から始めようと考えて、いつもは夜営業を中心に、いつもは夜の営業とあと土曜日と日曜日だけ昼営業もしています。2階はあの、まあ、ファミリー用のイメージを作ったんで、ベンチシートと1個だけソファー席。今一番出てるのがこの名物通風鉄火巻きです。さっきは鉄火巻きの上にあの霞ガニとネギトロとあとイクラとウニがもうあのこぼれるほど乗ってます。日替わりというかそのある時だけなんですけど、喉肉のスペアリブ、喉、まあ、今物はあるんですよ。そういうのが、まあ、ここには載ってないんですけど、うん、あのマグロ屋さんが今日あるよって言った時だけです。これ一回下焼きしてるんですけど、骨がここについてて、ここの身がポロポロ取れます。これは温めてでタレをかけて提供します。25分下焼きしてるんで、あとはもうタレを絡ませる感じで。提供までかなり早く、あ、早いです。もう焼いて、もうオーブンで焼いてるんで、ほんと1分ぐらいか、こう絡ませて、もうこれで完成です。あとはこれで 1.6 ですね。1キロでちょっと切りましょうか。
これで870。あ、これで大体1キロですね。結構ですね。す結構あります。これで16,800円税込みです。これが頬肉です。結構珍しいですね。あんまり聞かない。これ珍しいです。塩を振って、頬肉に筋があるんですけど、筋は油の塊なんで、それを溶かしてやると柔らかくなって、まず生本マグロのトロと刺身はちょっと大きめに切ってます。だいたい 18g から 20g。 これで3,300円です。本マグロお刺身4種盛り、これは3人前です。赤身、トロ、頬肉、脳天です。居酒屋をしようと思った時に、本当はそのマグロとかも何もしたことがなくて、でそんな頭になかったんですけど、ちょっと知り合いの社長さんに相談したときに、どうせそのここで郊外で国有市場でやるんだったら、多分その何か目玉がないと多分人が来ないよっていう話で、で何がいいかなっていろいろその社長さんと考えてたら、こう、まあ、肉とかは結構多いし、で魚でって考えた時に、まあ、スシローさんだとかくら寿司さんだとか、当時からそのマグロマグロマグロってマグロはすごく宣伝してて、でもそういえばマグロの居酒屋ってないねっていう話になって、でちょっとやってみようかって、それでもうじゃあマグロで行こうっていう話、どうせやるなら本マグロでって。これが超鉄火巻きです。でマグロが赤身が 150g 入ってます。開けていきますね、とりあえず。せーの、うえー、お刺身4種盛り合わせ。そうです、はい。で、こちらが極上本マグロチラシです。はい、はい、こちらがね、超鉄火巻きです。はい、もう素晴らしいですね。じゃあ早速いただきたいと思います。はい、どうぞ。せっかくなんで、やっぱマグロといえばこう赤身、いただきます。もうめちゃくちゃ分厚いですね。結構 20g ぐらい切ってます。一般的なのよりもっとちょっと大きいですね。だいたい 15g だと思うんですよ、一般的なお刺身というのは。分厚いんですけど、一口で醤油につけていただきます。はいはい、すごい、めちゃくちゃ分厚いです。いただきます。うん、食感がもうもっちもちで、うわ、これもう大人になったらどんどん赤身が好きになるんですけどもうめちゃくちゃ幸せ、めっちゃ美味しいですね。やっぱり生の特徴の一つで、はい、もうやっぱりもちもち感ですね。もうその冷凍ではもう味わえないような、はい、だからもう赤身とトロに関してはもう生本マグロでもちもちを、はいはい、おうちはもうそこにこだわってます。じゃあ次は脳天をいただきます。脳、はい、天っても頭の脳とか、ここは一番上ですね。わあ、すごい。
脳天トロ、はい、本マグロの、全部 0.2%、 わずか 0.2% の部位です。めちゃくちゃ希少部位ですね。超希少部位です。ちょっとすごい希少な部位なんですけど。そうですね、大トロよりもまだいただきます、はい、いただきますね。ではうん、もうすぐとろけます。そうですね、結構あの、はい、よく言われるのが醤油をはじく、うーん、脳天の油が確かにそれぐらいの油のりです、はい、続いては超鉄火巻き。もうあの、なんだろう、もうこの一口でいけるのか ぐらいさあいただきます、はい、いけるかな。結構こう躊躇してしまう大きさなんですけど嬉しい大きさで、じゃあいきます。手に入れた瞬間幸せで、だからもうじっくり、もう家だったらほんまにあの誰の目も気にせずね食べたいですよね。で赤身なのに、うん、あの油がやっぱり多少あるんで、はい、うん、赤身ですけど、その本、はい、生本マグロなんで油があるんで、その油とこの酢飯の酸味と、うん、あと海苔がこう酸味一体というか、なんか大葉みたいなの入ってます。大葉もちょっと、ね、ちょっと邪魔しない程度に。極上本マグロチラシ、赤身、中トロ、先ほど言われてたカニ、ウニ、イクラという、もうまさに極上の。これ極上です。まさにあの味の宝石箱やですね。そうですね。ごめんなさい、赤身。やばいな、これやばいな。いきますね。じゃあいただきます。口の中がもうオーシャン。オーシャン、オーシャン、まあ、そうですね。結構今一番二番ぐらいでテイクアウトですね。あ、そうなんですね。テイクアウトでこのクオリティというか、これが出たら、まあ、結構値段としてはね、まあ、税込み3300円って結構するんですけど、まあ、そのでもリピーターのお客さんがめちゃくちゃ多くて、なんかお祝い事とか、はい、結構皆さん注文してくれる感じですね。いやもう本当に美味しかったです。ありがとうございます。最後にあの、これが何でしたっけ、のど肉の、のど肉スペアリブ。マグロののど肉のスペアリブ。スペアリブ、はい、食欲そそるこう味噌とかニンニクの香りが。そうですね、味噌ベースのニンニクだれですか、はい。スペアリブって言ったらこう豚肉のあのイメージがあるんですけど、それのマグロののど肉バージョンですね。まあ、食べたことないです、のど肉。柔らかいです。とてもこう持ってこう。そうですね、もうすぐ。骨をもってすぐ身がポロッと取れるんで、あ、本当ですね、はい、柔らかいです。で食べやすくて、結構お子様でもね、簡単に食べれる感じですね。じゃあ、いただきますね。うわっとか言うわけないうわって言っちゃううわっ、うわって言っちゃうやつ。うわ、美味しいな。柔らかくてマグロ自体も、結構あの油で締まった感じがあって、それとこの特製のタレの相性が抜群ですね。まあ結構有名なところでテールステーキだとかあるんですけど、はい、これは本当に、まあ、去年から、はい、まあ、マグロ屋さんはおすすめしてきて、で骨がこのちっちゃい骨とかがないので、はい、すごく食べやすい。いや、めちゃくちゃ食べやすいですね。剥がして骨を気にせずに食べるので、そうそうそう、これは、夜のメニューで、いやーもう最高です、バーベキューとかでも最高です、あの岡山県で、まあまあ、本格的なマグロが食べれる居酒屋がなかったので、まあ、8年前にオープンしました。で、まあ、なんとかおかげさまで8年やってこれました。で今後はもうもっともっとあのいろいろ、まあ、テールだとかヒレだとかのど肉だとか、うん、いろんな僕も勉強してもっといい価値提供ができるように頑張ります。いいですか、あの営業時間の、はい、定休日、あ、はい、定休日は今月曜日と火曜日お休みをいただいておりまして、週5日の営業です。で昼は土日の11時から2時までやってます。夕方は18時から22時、まあ、あのマグロが売り切れたりしたらちょっと早く閉めることもありますけど、その逆に飲んでるお客さんがいると24時まで開けることもあります。よろしくお願いします。予約もした方がいいかもしれない。金土日はもうご予約いただいてた方がもう確実ですね。やっぱりどうしてもそこをお断りしてしまうことも多く、そう、平日は割と
あのそのままでも大丈夫です。はい、はい、ありがとうございます。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。